わお、こっちにも生えてるやん。新しいやつ。あれ、この間枯れてたのがなんか大きくなってる。うわ、こっちにもいっぱい生えてる。よし、これを取って食べましょう。ご飯にも入れよう。この間よりもたくさんなってる。これはちょっと老菌だね。他にはないかな。あ、これは何だろう。これは苦栗竹かな。ちょっとわかんないな。これは焼いて食べるのと、たけのこご飯に入れて食べましょう。よし、これにちょっと大きいかなこれ。これは昨日取ってきた朝採りのたけのこ。漏れてる。ご飯はもう仕込んできてるね。よし、今取ってきたたけのこじゃなくてしいたけをこれに入れていこう。うわ、苔が入ってる。半分ぐらいいるかな。たけのことしいたけとこれ昨日取ってきた
朝どりのたけのこ、刺身でもね食べられるんだけど、たけのこご飯にして食べましょう。あとはね、もう一つこれ、焼き鳥、もう味ついてるんでこのまんまこれに混ぜていきます。よし、じゃああとはこれを火にかけて、こっちにこうか。よし、こうだ。ザ・しいたけって感じだね。今日はバター持ってきたんで、バター醤油で食べてみよう。ちょっといただいてみましょう。バター醤油味、いただきます。うん、うまっ、やわっ、コクがすげえ、バターが効いてるわ。うん、うまっ、超うまこれ。うん、うまっ、うまっこれ。うん、なんだろう、この新鮮な椎茸ってこのつゆが出てくるんだよね。エキスっていうのかな。これがまたうまいんだよな。いただきます。うん、うまっ、うまっ、マジうまっ。うん、こ
ここちょっと硬いからね、これはいらない。さあ出てきたかな。よし、よいしょ。微妙ですね。なんか芯が残ってそう。絶妙に微妙ですね。これは炊けてないですね。ちょっとダメ。マジか。この辺は炊けてるけど、こっちはもう全然芯が残ってる。こっちもだね、やっぱり熱がね、ここにしか来ないから炊けないんだ。まあ普通のクッカー使った方がいいわ。まあとりあえず食べてみよう。この辺だけ。この辺はうまいよ。うまい。ああ、うまい。うまい。この辺だけうまい。これいただきます。しいたけいってみます。うまい。うまい。まあご飯の炊き加減は微妙だけど、具はうまい。この辺しか炊けてないんだよな、ご飯。うまい。うまいよ。うまい。お焦げがお焦げがある。この辺はうまそうだぞ。うめえ。カリカリ。ああ、下の方はうめえや。下の方はちゃんと炊けてる。うめえや。うまい。お焦げがうまい。あ、でもうまい。お焦げが超うまい。下は炊けてんのか。あ、下は炊けてんだ。上だけ炊けてねえんだ。
うん。うわ、こっちダメだ。全然。この辺は炊けてる。うん。うまかった。微妙だけど。